こんにちは。ルージーズの秀樹です。いやー、いよいよね、なんだっけ？近いと喋るね。なんで？DDR 加速への道、いよいよ中級。10段ってそのぐらいだよね。18全部埋めたってことで、ちょっと10段を今日はチャレンジで、台はタイマーなしってことで、受けていい回数は3回まで。で、今回もルーニーと角刈りと僕の3人で賭け。 DDR は当然寿司。寿司しか賭けねえ。で、もし10段でエゴイズムまでいけなかった場合は、俺が2人に全額寿司を奢る。まあね、それはさすがに実力が上がってきたから、エゴイズムまでは絶対いけるから。で、エゴイズムクリアした場合、まあ、10段取得してしまった場合は、総合の半分を2人が半額ずつおごりで、俺は半額負担で寿司。寿司、うん。もし回転10段受かっちゃって、回転ね、エンディミオンまでたどり着けたら全額おごりにしようか。エンディミオンまで行けてしまった場合は全額おごり。もう寿司ね、回らない寿司全額おごり。それはエンディミオンクリアしてからにしてくれ。分かったじゃあ今日はシンプルに、時間も守ったし、ルイージマンションも電車レボーも今日は遊ばずに真剣に行かしてもらう。10段だからね。じゃあ遊んでる場合はない、本気で行かしてもらいますよ。がまず目標。ATM 動いてる。ここから始まったんだよな。大体大体6段だったな。なんだね。あーってなんだ。こいつなんだよな。10段は。前回は2曲目で死んでたけど、ちょっとさ、アドバイス、一応ハイスピ教えて、ハイスピ。最初2分300で食べて、最初は2倍。アキラとかどうするの？プロスラスカーも使わない。使わない。頼むぜ、マジ。1回目もう9段飽きたよ。飽きた。そんなに長い時間9段やってねえよ。3回のチャレンジ、1回目いきます。スタート。今回タイマーがねえからな。タイマーは俺。なんでこういつも意味が分かんねえんだろう。Thank you.
んなことある大丈夫、まあ、300だから追いついちゃうんだよね、あれでも。いや、やっぱ体力がついてるよ、めちゃくちゃ。歩いてる。体力は？体力？残り4割かな。おい。配信これ？左左下げるのに。配信を忘れるのやばいだろ、設定の仕方を。大丈夫、今に回転だから。これこの曲サドプラなかったら結構踏めないんだよね。でもこの男踏んでくるじゃん。やっぱビーマにやってるから大丈夫だ。低速が効かない。回復。今急に電源が落ちたけど大丈夫か。頑張れ。喋っちゃうけど深いと思う。1.75 ってちょっと早いんだよね。今多分ひねるって言いたかったんじゃないの。あ、もうダメだ、体力が少ない、やばい。頑張れ頑張れ。何ひねってんの。ひねってた方がいい。かなりいいゲージでいけそうだね。ここが上手いからな、この男は。
よし。余裕があるね。これもっといけるんじゃない？ここまでいいんだ。これでさ、言わして。これでプラマイゼロだよ。よし。じゃあこれ自分の金で寿司いけるってことだよね。まあ怒る必要はない。ちょっと待って、酸素足りないから扇風機吸っていい？いいよ。次が鬼門だよね。それはもちろん。これさ、ダウン3回釣ったけどさ、やってらんねえよ、3回も。3回ね、無理。大丈夫、喋ってるけど。660。いや、きつすぎてあれだ、気温が上がってきた。マラソンしてるみたいな。戻るのは早いね。頑張れ。やっぱあれで死んだか。さあ、ここから上はどんどん進んでいく。頑張れ。やっぱりエゴイズムクリアしてんの。大丈夫、これができるから。ここだ、ここ。これね、多分行ったと思うよ。満身創痍すぎる。やったね。今回これは言うね。余裕あるよ。これでガチの中だ。さあ、ハンガリッシュ。See you next time on the dance floor。死ぬかと思った。あの飲みをハンガリッシュにしちゃった。死ぬかと。なんだっけ。もう喋ってるけど大丈夫か。なんだっけ。大丈夫か。過酷への道、中級も無事にクリアした。次からだよな、本当の地獄って。え、回転やらなくていい。もうね、ごめん、無理。ルール変更。もう半額で終わり。これね、3回つったけどね、1回しか挑めねえよ。いや、まあそう、おっしゃる通り。初めてじゃない、一発でいけど。いや、一発じゃねえだろ、死ぬと言い始めるよ。まあ、そういうことね、動画内でね、とかね。そう。いやー、嬉しいね、銃弾って。壁突破だよね。やったね。よかったで、死ななくて。ゲージなかったからね。俺最後さ、覚えてねえからどうしようと思った。覚えてないってか、わからないだろ。多分ここで止まるかなと思ったけど、止まってくれた。
10段おめでとう。マジ嬉しい。いや、ここで一つね、重要なお知らせ。次回19埋める上で言っておかなければならないことがあって、実は19さ、トレーニングのためにやってたら3曲埋まっちゃったんだよね。埋まった曲はバルキリーディメンション、パラノイアレボリューション、オーバーザピリオ。これね、埋まっちゃったからあと残り4曲だね、うん、残り4曲のうちちょっと DDR の王に今から挑戦しようと思う。無謀な挑戦、無謀な挑戦。万が一ってこともあるからな、このゲーム。俺ね、万が一になった時って本当に本気出すからね。ああ、だからエンジニアもちょっと本気で一回やってみようかなと。それで今日、じゃあ DDR の王に早速挑みますよ。DDR の王にしか俺は興味ない。こいつらは後回し。RPG ってね、裏ボスを先に行くタイプ。これ表のボスじゃねえの。優しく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 。今日何回目のエンジニアをこれ。うまい。すごくうまい。めちゃくちゃうまいぞ。うまい。深呼吸。うまい。だってこれはいった。無理やり動かす。抜かれちゃった。やべえ。おい、見て、最後に残んなかったから。もう、やったね。170点抜かれた。よし。おい。やったじゃん。これもガイデン取れるじゃん。これガイデン取れるって絶対。多分ね、これ後から反動出る。目が濁る。やべえ、クリアした。履歴になっちゃった。おーい。よし。That's it. See you next time on the dance floor. あと残り2曲はエゴイズム。360。マックス360。ガクリマ。ガクリマいけるでしょ。をクリアしたら回転取ろうと思う。で、回転ってさ4曲連続だから。あくまで連続は無理だから、
とりあえず19年を引き続きやってから回転取ろうと思う。先に回転でもいいよ。いや無理だって。1曲ずつ最後は回転、エンディング見えたね。じゃあ次回も頑張ろうかね。さよなら。